これらが新しい日本の礎だ。古き言葉を新しい調べに。日本の教育史、この男の不屈の闘魂なくして語るべからず。1878年、明治11年、国費留学から帰国した伊沢修司は、史名村と共に抱えきれぬほどの洋書と西洋音楽の調べをこの国へと持ち帰った。伊沢修司、日本の唱歌の父ですよ。とりあえず、4曲同時カラオケ、聞こうよ。お待たせしました。私が物心ついた時には幕末の動乱期でした。信濃高遠藩で神道と謳われた私。不代大名の危機をいち早い標準で切り抜け、私は学問の頂点を目指しました。後の東京大学から海を越えた米国へ、激動の時代を駆け抜けた私が持ち帰ったのは、日本を根底から変える教育という名の種でした。まず、私伊沢修司がアメリカ留学先から西洋音楽の宝を山ほど持ち帰った。メイソンは、音楽は特定の国だけのものではなく、人類共通の財産だと考えていました。良いメロディーに国境はないという信念のもと、アメリカだけでなく、ドイツ、イギリス、フランスなど、世界中の美しい民謡や賛美歌を集めて回りました。メイソン先生が集めた歌とともに、メイソン先生ご本人を日本へ連れてきたのだ。メイソンさんの給料って役人の下手したら50倍って日の車の日本なのに、要は世界一を破格の年俸で引き抜いたわけか。当時の日本はパレードの行進曲も知らぬ、外交に必要な国家すら持たぬ、未完の国家であった。留学の際に政府より課された使命。それは我が国の国民を育てる初等教育法。政府が託したのは国際的に通用する教授法。伊沢はメイソンが掲げる押し付けではなく、自ら楽しく学ぶ音楽教育こそが我が国の初等教育の基礎になると確信したのです。伊沢が帰国した5年後に建てられた鹿鳴館。和装からドレスに着替えた女性たちがダンスを踊る。三島由紀夫の同名の戯曲鹿鳴館のセリフ、影山伯爵は自ら主催する舞踏会を、1回転6メートルの円周の中をぐるぐる回るだけのあれが文明ですか。よろしい、これからも踊り続けてみせよう。4曲同時カラオケの1曲目、ドイツの童謡。霞か雲かはドイツ民謡に、August Heinrich Hoffmann von Fallersleben が言葉をつけた歌。Alle Vögel sind schon da のメロディーを元にしてる。Hoffmann von Fallerslebenは生涯で500曲以上の童謡や子供向けの歌を作詞した。後に日本の歌詞がついた有名なものでは、ブンブンブン、カエルの合唱などがあります。さて、いよいよこのドイツ民謡がどんな日本の唱歌に生まれ変わるのか。2曲目、日本初の霞か雲か。西洋の音楽を持ってきたぞ。だが、これに当てる日本の最高の歌といえば。プロデューサー伊沢の出した結論は、そこで白羽の矢を立てたのが、当時最高の日本語を司る宮内省の歌人、嘉部伊豆夫でした。嘉部伊豆夫は武蔵の国、現在の埼玉県出身で、国学や和歌の修行に励んでいました。日本の伝統的な言葉を極める道を歩んでいたエリートです。その実力が認められ、明治天皇に仕える宮内省のお歌所に入り、日本の最高峰の歌人として認められるようになりました。そして、ついに、ドイツ民謡から格調高い日本の唱歌、霞か雲かが誕生。霞か雲か、旗雪か、とばかり似ようその花盛り、ももとり、さえも、うとう、なり。
霞か雲かには1000年の歴史があるのですよ。平安時代に紀貫之が歌を読み、それが型となりました。桜花咲きにけらしなと大山の霞か雲か見えまがうまで。それを大河ドラマ平清盛で藤木直人さんも演じられた西行法師がさらに美しく読み継いだ。吉野山霞か雲か桜花吹き迷う風の空に知られぬ。西行の歌は大河ドラマべらぼうで悲しきヒール役として描かれている松平定信もお気に入りとして何度も引用本歌取りしていたといいます。ところで桜はいつから日本を象徴する外交の顔となったのでしょうか。かつて江戸の町に流れていたことの調べ、明治20年近代国家としての歩みを始めた政府はこの曲を幼稚園唱歌集に採用します。そこには日本独自の情緒を世界へ発信する壮大な海外戦略の青写真がありました。大きな転換点は1900年パリ万国博覧会。満開の花が霞か雲かとたなびく日本独自の美意識は展示館を彩る桜の意匠や旋律とともに西洋の人々を魅了しました。この時遠くから眺める桜の幻想的な情景が初めて日本の美として世界に定義されたのです。古くは紀貫之や西行法師が和歌に読み、宮内省の歌人壁井蔵が唱歌として整えた霞か雲か。日本の初等音楽教育のことはじめ、そこにあったのは桜を霞か雲かと見立てる和歌の感性を日本人の誇りとして子どもたちに浸透させたいという熱い願いでした。あえて古の格調高い言葉を引用すること、子どもたちには少し背伸びが必要なその難しい言葉の中にこそ未来へそして世界へつなぐべき日本プライドの種がある。よって西洋から届いた軽やかで可愛らしいメロディーに見つける日本語の歌に当てたのは宮廷和歌の最高峰宮内省のプロフェッショナル軍団の夫人だった。霞か雲かは明治20年1887年に当時の粋を集めた編集体制によって完成し、幼稚園唱歌集に初めて掲載されたのである。違う。ツナが聞きたいのはどうして鳥の歌が桜の歌になっちゃったのってことなのよ。西洋の音楽に言葉をつけたものは翻訳唱歌って言われるけれど、プロセスとしては音楽取調べ係員たちが原曲の歌詞を翻訳し、日本の伝統に従い歌詞の修正を加えたとされています。ところがまるで違う歌詞は実は音楽取調べ係が意図的に中君愛国を中心とした国民形成という目的で唱歌を生み出していた。中君愛国を中心とした国民形成、そのための最も有効な手段が音楽教育であると留学中に開眼した伊沢修司。しかしそんな彼には意外な弱点があった。それは音痴。エリートの教授にかけて彼はその壁を必死に克服し理想の実現へと突き進むのである。3曲目原曲の小鳥をテーマに。意訳とは全体の意味やニュアンスを汲み取って別の言語で自然な表現に書き換えること。この小鳥の歌は国文学にも外国語にも精通している小和田武樹が作詞したものです。掲載された明治唱歌は小学唱歌集を参考としてその5年後の明治25年に発表。唱歌を学校と家庭を問わず普及し、さらに交渉の域にという目的です。要は小学唱歌集を手にするこの坊ちゃん嬢ちゃん以外にも広く唱歌を普及させようってことね。メイソンに師事した大和田が実質的な君が代の作曲者とも目される奥義さと共に編纂した明治唱歌。その本の冒頭にはメイソンへの賛辞が記されており、先駆的な小学校唱歌集への深いリスペクトがうかがえます。若干16歳で翻訳の深淵に触れた大和田武樹は語学から哲学、博物学までを収めた異彩の赤学である。最初の霞か雲かから5年後、彼が提示したのは原曲の小鳥の世界観をそのまま生かしたものであった。和歌と外国語、その双方に精通した小和田はあえて日本的な要素をねじ込むことをせず、教育的スローガンの色をそぎ落としていく。新大使の騎手として彼は日本の詩歌に新たな風を吹き込んだのである。有名な作詞に鉄道唱歌、故郷の空、青葉の笛などがある。さて戦後の児童文学界に大きな足跡を残した勝義夫です。勝義夫は戦後の混乱期に新しい時代の子どもたちのためにと多くの学校校歌や合唱曲の作詞を手掛けました。彼は明治以来の唱歌が持っていた格調の高さを受け継ぎながらも現代的で明るい言葉を吹き込むことで歌による心の復興を目指したのです。霞か雲か、春の景色が目に浮かぶような本当に美しい日本語ですね。ご存知のように敗戦を迎え占領下に置かれた日本。当時の教育現場には激震が走りました。 GHQ の指導によりそれまでの教科書にあった記述は次々と不適切とみなされました。新しい教科書が届くまでの間、子どもたちは自らの手で
昨日まで学んでいた言葉を墨で塗りつぶしていくことを余儀なくされたのです。しかし、子供たちの学びを止めるわけにはいきません。一刻も早く、新しい民主主義の時代にふさわしい教科書を届けなければならない。そんな焦燥感にも似た使命感の中で、急ピッチで進められたのが暫定教科書の編纂でした。ここで大きな役割を果たしたのが、勝義雄や作曲家のドジョッコ船子で有名な岡本俊明らでした。墨で塗りつぶされた言葉の代わりに、子供たちの手に届けられたのは、薄く、頼りない手触りの暫定教科書でした。紙もインクも足りない、そんな極限の状態。しかし、そこには勝義雄たちが急ぎ綴った新しい時代の息吹が宿っていました。GHQ は教科書から3つの要素を徹底して排除しました。軍国主義、超国家主義、そして神道に関わる記述です。失われた言葉の代わりに編纂チームが導き出した答え。それは過去の優れた唱歌を継承しつつ、わらべ歌や民間の童謡を積極的に取り入れ、さらに新しい時代の歌を書き下ろすことでした。そしてこの時日本の音楽教育史上画期的な変化が起こります。これまで文部省という組織の中に隠れていた作詞者、作曲者の名が初めて教科書に明記されたのです。昭和22年1947年に教育基本法が公布され、小学校の音楽教科書の唱歌で勝義雄が作詞を担当しました。戦争中の国民学校の唱歌編纂に関わった委員は一人も含まれていません。GHQ 指導のもと方針が決められ、急遽各学年22曲の編成で行ったため、外国曲に歌詞を当てはめた曲が多くなりました。霞か雲かは小学4年生の教科書に載っております。春の歌なので一番最初にあります。歴史を知ると一曲一曲がもっと大切に感じられます。キーマン伊沢修司は激動の時代を切り開いた情熱的な人物でした。しかし意外なお茶目エピソードも、それはまた別の動画で。ところで、すなちゃん、かすみって何のことか知ってる？それは、疲れて目がかすむ、涙で目がかすんだ、とか。使用例ですね。あいつと比べたらかすむよね、とか。かすみを食って生きる。かすみとは、遠くの景色が白くぼんやり見えること。春によく見られる風景です。つなちゃんは基礎からですね。皆さん、今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。また次の歌でお会いしましょう。バイバイ。